吉井町は、福岡県浮羽派郡にあった町、及び現在の浮羽市における、旧道町町域の地域。2005年3月20日に、同郡浮羽派町と合併し、浮羽市として、市政施行したため、自治体としては消滅した。合併後の人口は約3万4000人。現在、町役場は、浮羽市役所吉井町舎となり、業務が行われている。福岡県中南部、 福岡市の南東約4 0トル、久留米市中心部から東に約2 5トルの場所に位置しており、現在の浮橋市の北西部にあたる。町の北部を筑後川が、町の中央部を巨生川がそれぞれ東西に流れている。北部から中央部にかけては、筑後平野の東端部にあたり比較的平坦な地形で、南部は未濃山地の一角を占めており山がちな地形である。 中心部は、町の中央部にある。大日本特農家名館によれば、吉井町の特農家は、橋爪吉美、橋爪又三郎、原吉則、原高志、鳥越新七、鳥越密か三郎、鳥越吉太,太郎、いよいよ吉沢二郎などである。橋爪又三郎、松田大作、矢野誠一は農業を営み、福岡県多額納税者であった。 高等学校小中学校いずれも吉井町立から合併により浮き走りつとなった一般路線バス一般国土県道主要地報道ありがとうございます